extra name. キコーナチャンネルをご覧の皆様、シーサです。平山です。さあ平山さん、はい、前回に続きキコーナ加古川店さん、はい、やってきてます。はい、というわけで今回もですね、トミーさん欠席のまま、2人でさだまさまい対決をしていきたいと思いますけれども、はい、こちらの企画はですね、僕と平山さんのどちらが勝つかを視聴者の皆様に予想していただいて、当たった方には Amazon ギフトカードをプレゼントということになってます。はい、ね、僕が勝った場合は僕を予想した人の中から抽選で1名様にアマゲク5000円分、うん、で平山さんが勝った場合は平山さんを予想された方に抽選で天城府1000円分を5名様、はい、まあ、こういう企画になってますので、詳しくは概要欄の方を見てみてください。さあというわけで今回もたったの2時間勝負になります。そうなんですよね、2時間っていうのが本当に難しい。しかも営業中なんで、これから空き台の中から探して打たないといけないのがまた前回とはちょっと違うところなんですよ。そうですね、前回朝一だったから、そう好きな台打てたんですけど、うん、どうします？なんかでもパチスロ打ちたいなってちょっと思ってるんですけど。いいんじゃないですか。でもやっぱいい台はみんな、あとここみんな番長行ったんですよ朝。あー結構ね、目の超えたお客さんが多くて、うん、やっぱお昼過ぎになって空いてる台ってもう見切られた台か、ね、手をつけられた台にはなるんで難しくなるかな。まだね、ちょっとパチンコも視野に入れて立ち回りたいなと思ってます。うん、ワンチャンあるのはパチンコよね。そうなんですよ、やっぱ番手出すってなるとパチンコの方が今早いですからね。うん、しかも2時間ですけど、営業中なんで2時間で終了でやめるわけにいかないんで、うん、2時間経った時にラッシュ中とか確変中のやつは一応取り切るまでっていう感じになるんで、はい、まあ最悪2時間以内にラッシュ入れればっていうとこ考えたらパチンコの方が一撃はあるかなというわけ で、まあ何を打つかまだ分かりませんけれども、この後店内それぞれで見て回って、用意スタートで2時間後に結果発表ということで戦っていきたいと思いますので、平山さん今回もよろしくお願いします。はい、お願いします。さあそれでは店内の方に入って台を選んでいきたいと思います。はい、じゃあもう営業始まってますんでね、ちょっと空き台から台を探して、短時間なんで一発狙っても面白いか。一回白ゲー負けてリゼロポイントは810あるんで、最初のアイテムまでは近い台なんですよね。白ゲー攻略戦失敗が続いてるんで、そろそろなんか行きそうな気配ありますけどね。一回ちょっと抑えますわリゼロ。よし、ちょっと平山さんが何を押さえたかまた見に行こう。どうしよう、とりあえずお茶買おうかな。2時間しかないのにまったり。ディスクは結構可動い、可動打とうかな。じゃあディスクにします。ディスクか。はい、とりあえず無難ですね。無難無難、当たりは引けるでしょう。僕あのリゼロワンチャン勝負してるんで。あー、リゼロ。じゃあ今から行きますか。はい。さあ今回はスロット勝負になりましたね。前回パチンコ勝負で割と、まあ、僅差のいい勝負になりましたけど、今回どうなるか。ディスクアップとリゼロスタートということでいきます。まあ、お昼から来てますので、いろんな台がもう動いているという中で、こちらがまあちょっと一発狙ってみようかなというところですね。リベロポイントも810あったんで、で71回転回ってたんで、回しても700程度突破できれば十分プラスが見込めるゼロカラッシュですね。で1時間かかんないと思うんですよ、最初の白ゲー攻略戦まで。その結果を見て2機種目どうするか決めたいです。これを2時間打つつもりはないです。まあただあちらがディスクアップなんで、そんなに投資はいかないだろうな。投資の方は僕の方がいくと思います、初期投資は。ではディスクアップをとりあえず打とうと思います。ビタ押しはそんなに上手じゃないですけど、好きな台なんで頑張りたいと思います。上手だと思われてないと思いますけど、最初から
これで200ゲームを過ぎました。さあ最初のアイテム獲得になります。一体撃破カットイン、よし、一体撃破まずはゲットです。いいですよ。いやだいぶ楽になりますよね、突破型で3体のところが2体になるというのは。で最初の前兆ですね。全然ダメ。おー強テリーいただきました。よし異世界体操ゲットです。いいぞ。まあ300ゲーム台のゾーンだしエルザだしここは本前兆じゃないと思いますんで異世界体操が消化できます。いやもう低設定だしハマるだろうしっていう気持ちで来てるんで、もういかに異世界体操じゃなかった発見攻略戦までにポイント貯めてアイテム取れるかですよ。全然ハマってもらって結構です。再生しでも今日はゆっくり休んでください。料理はお任せよ。ほんの少し手伝ってやらんこともないの。大変かしら。皆さんルムはルムはじゃーん、ルムの番です。はい、おお、よかった。これで今500ポイント。この体操は助かりましたね。結構ポイント稼げました。いただきます。嬉しい、めちゃくちゃ嬉しいです。ありがとうございます。めちゃめちゃすごくないですかこれ。なんか似顔絵をいただくこと時々あるんですけど、いやここまでリアルなやつはさすがになかったな。びっくりしました。いいことありそうです。さあ2つ目のアイテムはなんだ。もう一回一体撃破が欲しい。カットイン、あー来た、一体撃破2つ目。これで一回突破でゼロガラッシュになります。よし、これは結構熱いパターンです。あ遅れた。あとりあえず当たりました。ああ。お。投資1万円ですよ。どうビッグボーナス。よし、45ゲームミスもあったけど全部助けられたんで全部乗りました。よし、ハーフタイムゲッツ。誰だっけこの人、リーゼントマン。40ゲームおお。バナナじゃない。で、よし。目押し。
線でいい何ゲームだったっけ。73ゲームのらん乗ってんだけど、のらんめちゃめちゃ乗ってんだけど。ああいいね。54ゲームあ、そうだ、ああいう時に一枚役を取らないと怒られるね、確か。ゲチェナ引いてイエーイってさ、なんか私なんか言われた気がする前に一枚役狙えって。おお、連チャンしますね。これなんかレギュラーな気がする。あ、違う。お、赤7でした。いいよ、調子良い。2回目のハイパー。お、10乗った。結構乗ったよ。90ゲームまで行きました。あ、さっきと一緒だ。ギリギリ7ゲーム残り7ゲームで。おお、またビッグだ。赤だった。104ゲーム入れちゃおう。すごいな、連チャンしてる。もう4回も。よし、回復した。1000枚超えました。1109枚です。アフロばっかや。終わりですね、これで。1126枚十分。でも結構私1000枚出たら満足しちゃうんだよな、いつも。ちょっと見に行ってみようかな。今だから600枚ぐらい浮いてんのか。異世界体操1個ちょうだい、1個ちょうだい。もう前兆が始まっちゃう。異世界体操行け。頼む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 。異世界体操でもし1個3桁とかくれば3つ目のアイテムに手が届くかもです。頼むよ。ここはこの異世界体操が終わった。異世界体操いかんのかい。これはもう1000ポイントは相当厳しくなりました。もう見えざる手が出てくるゲーム数です。ワンチャン。お、あるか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 。間に合うか。あと230ポイントなんで、異世界体操行けば本当に1000ポイント貯めれるかもしれません。今度は頼む。よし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 。この異世界体操が終わったらもう見えざる手が出てきて本庁入るんで、あ、本殿庁入るんで、ここっすよ。あ、ちょうど A 点のとこ見て、一体撃破が2つある。本当だ、すごい。しかもあと1回取れるかもっていうところです。
もう一個見てほしいのがあるんですけど、これすごくないですか。え、何これ。これファンの方が書いてきてくださったんです。めっちゃうまい。めっちゃすごくないですか。すごいですね。で、あれはディスクは、今1000枚ぐらい出ました。嘘。投資は1万円で1000枚、1100枚ぐらい。あー、やっぱ強いですね。なんかいつも勝ってますよね。ディスクアップはなんか相性いいんですよね、いつも。で、でもこれもうあれですね。そう、今1万6000なんで、突破したらいい勝負になる。2000枚出るかもしれない。出るかもしれない。わかりました。はい。んでもまだあれか、攻める必要もないか。強 AT って、ガラン3体目で破れるかもしれんし。でも1体撃破2個はなかなか取れないですよね。あんま見たことない。まあ入るやろうな。あと225ポイント。でかいの欲しいな。レア役引きたいな、ここで。うわー、くれー、ちょうだい、お願い。エミリアスカコン。ラスト。あー、ここもエミリアか。ちょっと弱かったな。あと135ポイント、これで見えばるて。あと130か、もうレア役の引き次第ですね、ここからは。行ってしまったか。異世界体操があと1回あればね、違いましたね。まあ結構やっぱりこの900何十で異世界体操行くこと多いですけど、まあ悔しいですよね、ここは。ただ1体撃破2つあるんで、突破のチャンスは十分。さあ、それでは行きます。1万7000円の投資から1回目の波形攻略戦、ここがめちゃめちゃ大事。なんならここで強チェリー引いて確定させたい。ここはまあ51か52ですね。あ、54、白1個の割には良かった。さあ行くぞ。あー、いったー。ちょっとそれ期待してました。さあ、これでゼロからし確定です。あとは1万7000円あるんで、まあ46枚貸しということを考えれば800枚ぐらい出せれば浮きますね。ゼロカラッシュの前におねだりアタック、ここが大事。3桁行こう、3桁。